選手梁柏維有請。我講事實係啊 ，TDC 啊 ，TDC 啊，香港一 A 組別嘅一位中流砥柱嘅人物啦。之前多年參加我哋香港賽嘅一 A 組別啦，亦都攞過好好嘅名次，曾經攞過喺2019年攞過香港賽嘅第2名啦。咁呢個係佢7年以來強勢回歸香港嘅一次比賽啊！咁我哋俾多少少時間佢準備，都俾多少少時間我哋冇錯啊！呢個亦都係我哋香港第一次設立呢個 Over 30組別嘅比賽，一個我都係見到都要睇嘅。你啊？係啊。好，咁我哋俾多少少時間，都係準備下先嚇。咁過多2年你會唔會 join？過多2年我攞到香港冠軍啊！咁啊冇10幾年，10年到啦。差唔多。手成啊！攝影 ready， 音樂 ready， 評判 ready， 選手 ready。2026世界遙遠大賽香港區冠軍賽30歲以上組別決賽啊！梁柏維。俺の見た目は言われる臭い生まれたらまずくなるお野菜東京は特に気をつけなさいパンツの中先してきた水な操作人としてありえないです俺の職業はミュージシャンでも何も歌わない取り調べ室弁解時間伸ばしてくれたあの警察官いい人だった本音だけ歌うラマラッパー18番が俺のナンバーなってこれをピックに馬取りのケージがびっくり二度としない後戻り向かい風でも俺は前向けこの絵のように光な私たち期待されなくても飾らない下手は下手なりに私らしいうまくやればいつかほら気がつきまわれ誰でもまだ咲いたない見上げる空にひまわれうつむいているひまわれこんだけ人泣かせたら気が済むんだ叱られて目が赤くなる話せばわかるが背中で語るそうやって芝生は青くなる大きく息を吸い込んだら小さいこと言わずに頑張る知ったも庭の草抜きはするけど前との会話に草を吐いた雨を赤ちゃん左を思い出す軍手抜いても手はドロドロパンツにバッグはパス必ず馴染みたくチェックする足元下ろしたてのエアフォースワン出品のプログラム綺麗な体自然は残れてるいろいろあれど自分色とこの絵のように光の私だけ愛されなくても飾らない下手は下手なりに私らしいうまくやればいつか花開くひまわれ誰でもまだ咲いたい見上げる空にひまわれうつむいているひまわれひまわれ多謝晒梁柏維嘅演繹啊！多謝晒佢嘅表演啦，1A 嘅表演。咁我哋Over 30組別嘅話咧，我哋都係利用混合形式嘅表演嘅。